和樹大竹ブランドデビュー。何なんだこの椅子。逆に座りにくいんだ。はい、どうぞ。以前大竹さんのブランドがベイフローからデビューするっていうお話させていただいたと思うんですけれども、はいはいはい、その和樹大竹ブランドデビューに向けて、うん、まず今日は大竹クリエイターを中心に裏メンバー一緒に最新のファッショントレンド情報を学んでいきたいなと、はい、書いてくれたらありがたいんですけど H いらないんです。大竹のあれだって大竹になっちゃうんですOTAKE です。OTAK ごめんなさいね、ここで言うことじゃないと思う。いやでもこだわりが見え隠れしていいですよね、はい、H いらない、妥協しないという、飲み込もうと思ったら飲み込めるんだよ。だから俺をこんなところに置いたら面倒くさいことになるんです。そして三村さん、はい、後ほどご相談がありますので、うん、あ僕に、はい、あ何でもまたちょっとお話しさせていただければ、うん、俺一人じゃ何も決めらんないよ。大丈夫です。はい、では、うん、和樹大竹ブランドについて進めていきたいなと思ってるんですけれども、はい、今日は大竹さんをバックアップする強力なサポーターに、はい、リモートでちょっとご登場いただきたいなと思っております、うん、あら、あら、はい、このお二方に登場していただきました。まず、はい、向かって右側にいらっしゃるのが、うん、雑誌のビギンの、ファンベースラボディレクター三木拓也さんです。あら、はい、本気じゃない本気じゃない、どうもお願いします。はじめまして。音聞こえますか、ね、どうもはじめまして、よろしくお願いします。よろしくお願いします。どうか分かりませんですけど、分かりませんが協力させていただきます。ええー、本当大変です。とんでもないことにね。そして向かって左側にいらっしゃいますのが、エディターでライターの坪田あさみさんです、はい、よろしくお願いします。あ、お願いします。こんにちは、よろしくお願いします。エディター、じゃあお二人ともあれなんだ、そういうファッションのプロ、ファッション業界にはもう相当精通されているお二人ですね、はい、この二人が流行りを動かしてるみたいなところですね。もうはい、そう言っても過言ではない。ねえ、そういうことですよね、思います、では早速、まあ、デビューに向けた作業を進めていきたいと思っているんですが、うん、まあ、やっぱりちょっとこうゼロからスタートするっていうのはなかなか難しいと思いますので、一度ちょっと我々の方でこんなブランドでいかがですかっていう資料を作ってきましたので、はい、ちょっと大竹さんにご提案させていただければなと思っております。こちら、はい、それでは早速和樹大竹ブランドの概要を説明させていただきたいと思います、はい、ベイフローでは今まで展開されてこなかったようなコンセプトのアイテム展開で、うん、大竹ワールド全開の遊び心を持ったブランドにしていきたいと思っています、うん、ブランドの背景は独特なセンスを持った大竹さんが描くイメージをベイフローの一歩先、ブランドの今のもう一歩先と捉えて、うん、ベイフローとは全く違うかけ離れたものではなく、今までのベイフローらしくはないけどこの先のベイフローの延長線上にありそうな世界観を表現したいと。大げさだねこれ。話がでかすぎるんだ。ベイフローと3年目のお付き合いとなる大竹さんだからこそできる、大竹さんらしくもありちょうどいいベイフローの裏を表現する、はい、というのがブランドの背景です。三村さんどうですか、そうですか、大竹さんできるんじゃないですかね。これはできないです。ベイフローの雰囲気ももう理解してるんでしょうし ね、はい、ね、ブランドディレクションは大竹さんが着たいまたは好きをスタイリッシュに、うん、そして海外の大人かっこいい男女がさらっとこなれた感じでオンでもオフでも着こなすことができるドレスカジュアルです。あ、なるほどね。ベイフローらしいカジュアル感のその先にあるシックでかっこいいモノトーンのテイストをベイフローがチャレンジしたいなと思っています。趣味やちょっとしたお出かけ、家族でお遊びなど普段使いに最適なアイテムがラインナップされたベイフローのアイテム構成に対して、うん、和樹大竹ブランドでは少し足を伸ばしてお出かけ、久々に会うお友達とのお食事、夫婦デートなど着飾るほどではないけれどいつもより少し決めたい、だけどあまり堅苦しくしたくない、そんな大人の遊び心をくすぐる、うん、ベイフローの一歩先のシーンを演出。なるほど。そしていいですね、テイストのイメージ、うん、こんな感じのイメージかなと思ってクリッピングしています。うん、大竹さんの私服のイメージから
インスパイアをされてちょっとこういうピックしてるんですけども、みんな、うん、左から2番目なんて大竹さんがあんなの着てるよね。そうですね、普段あんな感じですね。まさに大竹さんの普段の私服を見させていただいて、はい、やっぱりモノトーンが多いのかなっていうところと、あとはパンツの股上が深くっていうのは、そうなんです、昔からなんですよ僕。ただそっちを欲しがる人は非常に少ないニッチなゾーンってことですね。売ってないそしてトップスはシンプルに無地のカットソーに、まあ、このカットソーもちょっとこう細身のカットソーだったりするかもしれないんですけど、さらっと羽織でコーディネート、うん、そしてニット帽が印象的で、靴はハイカットのスニーカーですね、やっぱり大竹さんといえば、はいはいはい、そしてバッグは大きめのレザーのトートバッグを持っている。完璧です。よく研究してるな。完璧です。わー、今の聞いただけで大竹さんでした。あ、本当ですか。全部欲しい。そして、まあ、今回レディースも作っていきたいなと思っているんですけれども、うん、横に並ぶ女性だったらこんな方々かなっていうところで、このイメージ、かっこいいね、女性陣が、はい、うん、素敵だね、作っています。ひなちゃんどうですか。女性、え、すごく好きです。あ、うん、こっち系の、うん、こういったテイストも好きなのね、はい、好きですね。ちょっとこう都会的な、はい、アーバンな印象になるかなと思います。いいですね、都会的なね。アイテム構成はメンズレディースで展開してフルラインナップで、なるほど、この和樹大竹ブランドでもう全身コーディネートできちゃうよっていうぐらいですね。いや、いいですね、はい、全然時間がないです全然ゆっくりした状態でここに座ってますけどゼロの状態で座ってるけど大丈夫なのかな。半年だよ、もうすぐだよ。すぐです。間に合わないですね。そして販売チャネル、販売する店舗になってくるんですけれども、うん、まあ、やっぱり裏ベイフローですので、まずは、ウェブストア、公式ウェブストアのドート ST と、うん、あとベイフローには大型店舗と呼ばれる店舗がいくつかありますので、うん、そちらの大型店のポップアップスペースでもう大竹コレクションでジャックするような形にしていけたらなと思っております。大竹さん、いかがだったでしょうか。もう素晴らしいです。お、よかった、ええ、あ、いいんでしょうかっていう感じですね。うん、じゃあ三村さんももう相違なくという感じですか。もう毎日着るんじゃないですか大竹さん。そう、いいのができたら。じゃあここまでは私たちの方でこんなブランドの方向性っていうところをご説明させていただいたんですけれども、はい、まあ、今日ゲストでお越しいただいてる三月さんと坪田さんにトレンド情報を交えながらアドバイスいただきたいなと思っております。確かに、うん、好きだもんね、みんなトレンドが。トレンドは好きですね、トレンド、うん、まあ、ただそのトレンドばっかりを詰め込んでも大竹さんらしさが出てきませんので。そうなんですよ、はい、まずそこは、今のトレンドを知った上でね、はい、どう私の古いっていう感じを、はい、古いっていう感じってでは三月さんからメンズの方を聞いていきたいんですけれども、まあ、今のブランド説明とかも聞いていただいて、はい、いかがでしたか。いや、もう僕も欲しくなりますよ。楽しみ、あのローンチが、うん、ローンチがね、とても楽しみですよ、うん、でも本当はあの大竹さんで古いっておっしゃったんですけど、ええ、今実はね古いがトレンドですよ。お、あ、そうなんですか。私もあれ40代ですけども、ええ、あの本当に今90年代我々あの僕は若かった頃のね、うん、まあ、アメカジだとか、はい、ええ、まあ、お二人も好きだと思うんですけど、はいはいはい、そういう本当にベーシックっていうのが今トレンドなので。いいじゃないですか。いいですね。なので非常にあのいいところです、はい、僕も期待です。もうありがとうございます。できましたできました素晴らしい。さすが、もう古いが今だったっていう、ね、古いが今だ。あ、いいですね、レディースの方はいかがですか坪田さん。私もその大竹さん の, あのメンズのスタイルみたいなのすごく好きで、なんかそれに似合うレディースのあの感じっていうのもすごくいいと思います。あとレディースのカジュアル自体が今あのすごくいわゆるドカジュアルっていうか、あのすごくあのカジュアルしたものっていうよりももうちょっとモダン寄りなカジュアルになってきてるので、さっきあの提案されてたモノトーンとかちょっと都会的なっていう感じはもうまさにトレンドなんじゃないかなと思います。いいですね、うん、都会的なっていうのがキーワードになってきますね。都会的なですよ、ね、はい、ね、何か聞いてみたいこととかございますか。
俺はね素人すぎて大竹さんのブランドでしょ。素人すぎて聞くことがわからないまあまだ始めてみないとねわからない部分も、ね、そうなんですよね、あの白のハイカットは作る予定なんですけど、はい、その辺大丈夫かどうか聞いて。そうですね、僕白い靴しか履かないんですよ。あんまり売ってないです。白のハイカットって売ってないんですよ。需要がないのかなと思って。私もね実は白しか履かないんですよ。一緒ですか。だから求める人はいっぱいいるんですよ。いるんですね。じゃあ求める人はなんで売ってないですかね。あんまり抜け殻が出るんですよね、はい、例えばセットアップみたいなね、はい、同色のセットアップ、ラペル型のジャケットとパンツのセットアップ着ても、うん、白スニーカーってこう外してくれるんですよね、綺麗にね。あ、であとはクリーンさが出るじゃないですか。はいはいはい。三月さん、ちなみに白いスニーカーハイカットでもありですか？全然ありだと思います。ハイカット、白ね。じゃあもう安心して作れますね、うん、いやよかった。もうこれはもう、うん、OK いただいてね。あと多分懸念はレディースだと思う。レディースが全くね。そうです、分かんないもんね。どうですか、レディースはどうしたらいい、どうしたらいいんですか。どうしたらいいどうしましょうね。とにかくなんかあんまりこう盛らないっていうのはちょっと一つのキーワードかなと思ってて、デザインそのものっていうよりもちょっとシルエットがこう膨らみがあったりとか、ちょっと丈が短かったり長かったりとか、シルエットにこう重視した服作りっていうのがいいのかなって思ってます。素晴らしい。さすがですね、ツボをね捉えてきましたね。あと大竹さん、トップスのお好みが、はい、ビッグシルエットではなく、はい、細身の竹長がお好きっていうのをよくおっしゃってるじゃないですか。ビッグシルエットもいいんですけど、あんまこうなんか全部横でかくて縦短いのしか売ってないんですよ。横長四角しか売ってないどっちかというとこう四角い方が僕は上は好きなんですけど、なかなか見つからないんですよね。そういうのはトレンドじゃないんですか、今のメンズのトップス。先ほどのね、あの大竹さんの上がちょっと細身で下がこう結構太身のパンツ履かれてると思うんですけど、あれって A ラインって呼ぶんですね。はい、で A ラインってやっぱ不変なんですよね、あの体を綺麗に見せるっていうね。おーほーほーほー。で我々雑誌で実はですね、それをサマーズシルエットみたいな、ね、表現で書いたことあるんですけど。はい、そうなんです。嬉しい。あ、本当ですか。はい、あらなんで、ね、非常に普遍のシルエットなんで、大竹さんが好きなシルエットで通せばいいんじゃないかなと思います。あら、まいったね、これはもう素晴らしい、ありがたい、素晴らしい人に見てもらえ、ね、安心しましたね。なかなか見てもらえないですよね、はい、自分の作品のこの不安をね、はい、うん、そして今後の制作過程でもご登場いただいてアドバイスもしていただくので、はい、まあ、そのもう全幅の信頼を置いて頼りにさせていただきながら進めていければなと思っておりますので、はい、うん、はい、坪田さん、三月さん、引き続きよろしくお願いします。すいませんね、お忙しいと思います。よろしくお願いします。お願いします。そしてネクストステップなんですけれども、はい、今日はこれで終わりじゃないんです。え、先ほど大竹さんがおっしゃった通り、はい、時間がありません。確かに今から制作を開始させていただいて、はい、大竹ブランドのベースとなるサンプルをご用意いたしました。ああ、そうですか。はい、なのでもうこれから早速商品の企画会議に入っていきたいなと、うん、そんなつもりで今日来てなかった大竹クリエイター魂を、分かりました、はい、発揮していただければと思います、はい、もう今日はベイフローの商品チームデザイナーももう来てくれているので、はい、総動員で来ておりますので、ということでこの後は商品の企画会議にベイフローの商品チームと一緒に進めていきたいと思います。わかりました。そして三村さん、はい、お待たせいたしました。冒頭でご相談があると伝えさせていただいたんですけれども、はい、うん、三村さん、4大企画発表された時、僕の名前がなくてちょっと寂しいような、うん、何なのかみたいなことを、あ、そうなんですよね、言ってましたね。2人はあったんですもんね、はい、三村さんプロジェクト始動いたします。お、何ですか、何に気になる。これは次週発表させていただきたいなと思いますのでこのあたりで締めたいなと思います。あ、そうですか、はい、ありがとうございます、ね、どうも。